来年の統一地方選挙、そこに一緒に戦ってくれる仲間が今日7人来ておりますので、どうぞ壇上にお上がりください。どうぞ前へ。まあ、時間の関係もあるので一人一分ずつということにはなりますが、これから私が紹介をいたしますので、その順番で、どうぞ真ん中、皆さん立ちましたかね。はい、それではまして森口市政策委員の山中武さん、お願いします。皆様こんばんは、森口政策委員の山中武です。私はこれまでプロボクサーや俳優やいろんな経験をしてきましたが、一度自殺をしたいと思ったこともあります。その時期に周りの人たちや令和新選組の政治活動に参加することで私は正気を取り戻しましたが、今まで友人は4人自ら命を絶ちました。なんで自分が気づいてやれへんかったんやろと今でも後悔をしています。相談できる相手がいれば踏みとどまれたかもしれない。死にたくなった時は僕に連絡をください、電話をください、生きててください。それと DV やストーカーや動物の虐待、そういう行為も受けてたり気づいても他で相談できない人も僕に相談してください、電話をください。一緒に僕が動きます。弱い者いじめが許せないんです。私が森口市の人や動物を守ります。困った時は武に連絡、どうぞ山中武にご注目ください。ありがとうございました。